上砂川市街地上砂川町は北海道の空地地方にある町。上砂川丹田があり、かつて三丹地として他の空地丹田群と共に日本の資本主義経済を支えた。道内の自治体としては都道北家村の函館市編入以降、道内で最小の面積の自治体となっている。上砂川町は砂川市を母町として誕生した。そのため、 砂川市で石狩川と合流するパンケウタ市内川の上流にあることから、上砂川と命名された。なお、砂川の由来については、砂川市を参照のこと。北海道空地総合振興局管内のほぼ中央に位置し、東部は頂上たる夕張山脈が南北に走る。辺毛山に源を発し、清流して石狩川に注ぐパンケウタ市内川が、 町の北部を貫流して大きな沢を作っている。市街地はその沢沿いに展開し、その他は山岳、森林地帯である。2015年国勢調査によれば、以下の集落は調査時点で人口零人の消滅集落となっている。基金の状況定員管理の適正度健全化判断比率資金不足比率、中学校小学校長内を鉄道路線は通っていない。 鉄道を利用する場合の最寄り駅は JR 北海道函館本線砂川駅。廃止された鉄道上砂川国際スキー場地下無重力実験施設ジャミック。ありがとうございます。